木を切ることは森を壊すことではありません。むしろ間伐は森を生き返らせる大切な作業です。光が差し込み、新しい木々が育ち、野鳥が戻ってくる。山形巻直販の巻はそんな再生の循環から生まれます。私たちは燃やすたびに森の力を感じ、地球と共に呼吸しています。小さな炎の一つ一つが未来への希望を灯しています。